で今回はインテルフォートランの使い方をちょっと説明しようと思います。インテルフォートランのマニュアルをまず簡単なやつはこちらですね。まず回答して開いた時のこちらのインストールガイドってところに載ってます。でまあ英語の OK の人はこちらでいいですし、日本語の人はこっちですね。でさらにここ以外にもうちょっと細かい詳細なマニュアル書いてあります。ここに書いてあります。ここにありますよと書いてあります。まあ英語で見ても同じなんですけど、英語でも似たようなところがあります。ここですね。 The document is located at って書いてありますね。ここですね。でこれを見てください。じゃあちょっとどこにあるか見てみましょう。まあ他の人が見やすいように2つ出しておきます。でどこ見るかって言いますと、オープンニューウィンドウの上上がってホームの元上、ここですね。これを押してもらって、でオプトでインテルで、これですね。これを選択してください。これがこれに対応します。で英語の人はイングリッシュのこちらのこれで、日本語の人はジャパニーズの場合は、こちらのこれということです。で書いてある通り読んでいけばいいです。ジャパニーズだったらこれで、あとは PS216 のガイド、スタートガイド、スタート G スタートのこれですね。これにありますよと書いてあります。でこれだけじゃ、こっから飛んでいけばおそらくいいですけれど、ここでちゃんと見ていくと使い方が書いてあります。でそれでですね、いくつか必要なことがあります。これ以外にまだ大事なことがあります。MKL っていうのがありまして、これがマスカーネルライブラリーといって、対角化計算などのプログラムライブラリーですね。事前に作ってあるプログラムをどのように使うようにする、使えるようにするのかというのが書いてあります。でたどり方なんですけど、 MKL の PS2016 の get start html で、ここに何がどうなってるのかというのはいくつか書いてあります。例えば、MKL というのはこのブラスとかブラックスとかラパックとかスカラパックとか、こんないろんなのがありますよということですね。こういろんな、数値計算するのに非常に便利なプログラムはもう事前に作ってあります。なのでこういうのを利用します。特にブラスとかラパックというのは、このブラスとかラパックというのは大次元計算でよく使います。ブラックスは並列計算用のものです。スカラパックもそうです。こちらもで、こういうのを使って、やります。多くの大次元計算コードではこういうのを、他のところから持ってきてほしいっていうのも選択できるようになってます。で特にインテルフォートランの場合、インテルフォートラン用のこの MKL というのは非常にですね、洗練されてまして、早いです。こういうのはで、これをちゃんと取り込むと非常に速い速度で計算ができますので、積極的に使っていきたい、行かれればと思ってます。で、他にですね、大事なマニュアルとしてというかリンクの方法なんですけども、これ使い方がありまして、使い方のために必要なものがこちらにあります。でどういうことかというと、例えばフォートランを使うときには iFort のこうやってやれるんですけど、この後ハイフンの後に、この後にいくつかいろんなコマンドを入れます。オプションですね。でそれを、どうやって設定すればいいのかっていうのが、こちらの方でやれます。こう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 で辿ってください。で英語の人のもできるようになってきます。でちょっと英語、日本語はこちらでいきますから、じゃあちょっと英語のものを見てみましょう。同じのものがあります。イングリッシュの MKL で、コモンのこれですね、 MKL リンクラインアドバイザーです。ではちょっとやってみましょう。でセレクトインテルプロダクトで、今使ってるやつでいいです。これですね、2016バージョンで、セレクト OS は Linux です。でこれは、コンパイラーで自動的に見つけてもらいましょう。コンパイラーシスタントオファードでいいと思います。でコンパイラーがフォートランで、アーチテクチャがインテル64、これ64ビット計算のことです。でダイナミックかスタティックかで、スタティックでいいです。
で、インターフェースレイヤーが64ビット、あ、LP64 かな、ちょっと忘れちゃいましたね、これどっちだったかちょっと忘れちゃいましたけど、まあ、いや、LP64 で、セレクトのスレッド、これはちょっとどっちだったかちょうど忘れちゃいましたけどね、申し訳ないです。で、シークエンシャルが、単位、1CPU で、OpenB は並列ですね。で、並列したければこうして、で、こうやってチェックします。そうすると、ここに、この後に続くのが出てきます。だから、例えばこれをコピーして、ここにこう貼り付ける。で、あとは、Fortran のプログラムの名前ですね。入れればいいです。で、あと、この他にも、このブラックス95とラパック95というのがあります。これはかなり速度が速くなるので、これを選びたい場合はこれでもいいです。ただ対応してないものもありますね。95っていうことは、まあ、分かる通り95で、ね、最新のものになりますので、ブラスやラパックのものよりも最新のものには対応してない大次元力計算コードもあります。で、こういうのは対応していればこれにチェックを入れてこれ使えばいいです。で、この下のやつを選んでもらってもいいです。この上どっちでもいいです。上でもいいですし、下でもいいです。これで、こうで、こういう感じですね。ただ、こう、まあいいか。こういうふうにやればいけるはずです。LP64 だったか、どうだったか、ちょっと忘れちゃいましたね。ILP だったかな、どうだったかな、これだったかこれだったかちょっと覚えがないですね。ちょっと他の人誰どうやってるかちょっと見てみましょうか。あら、ネットが開かない。まあしょうがないです。まあこれどちらか使うかまた書いときます。まあどちらがいいかちょっと分かんないですね。忘れちゃいました。申し訳ないですね。これかこれかですね。使ってやります。で、こうやればいいです。まあ、こうやって選べます。なので、こういうのを活用してもらって、コンパイラするということですね。で、コンパイラー、で、フォートランの基本的にはここにオプションが入って、で、その後に、フォートランで作ったプログラムが入ります。で、ここの間にオプションが入ります。ここの間にオプションが入ります。この間にオプションが入りますので、それだけ理解してもらえばいいです。これが基本的な使い方です。あともう一つだけちょっと言っておかなければいけないのは、iPhoto の、-helpと入れて、helpと入れて、で、例えば、これどんな名前でもいいんですけど、私の場合はこうやって入れます。で、こうやって入れます。で、そうすると、これは開けたばっかりなので、ホームに通じてます。で、こういうのができてます。で、これ見ると、どういうことかっていうと、フォートランのヘルプが出てきまして、で、オプションどんなのがつければいいですかっていう、オプションについてる説明が出てきます。例えば、iPhoto の、O3 っていうのを、こうやって入れて、こういうテスト .f90 っていう、プログラムをコンパイルするとします。で、F-O3 っていうのは何かっていうのが書いてあります。オプティマイザー、つまりさ、最適化してくれます。ただ、3っていうのは非常に副作用が高くて、最適化するときにコードをいろいろ書き換えたりするんですけど、それで正しい結果が出なくなりますので、オプティマイザー使うときには多くの場合は O2 をよく使います。これですね。なのでディフォルトになってますね。で、ここにディフォルトって書いてあるのはもうやらなくても O2 に入ってるってことです。だからこれ宣言してもしなくてもいいです。宣言 しなくてもこれが動いてくれます。なのでこれなしです。で、これでコンパイルすればこの条件がやってくれるということです。で、他にもいろんなのがあります。なのでこういうのをいろいろと使って調べて、早い計算できるようなコンパイルをやってもらえばと。